ご苦労様です。長さが限界睡眠みたいになってる。あのね、5回くらい起こされた記憶あるの。5回くらい起こされた記憶あるのに全然なんか起きれなくて、なんで起こす、こんな早い時間か起こされてるんだろうみたいな気分になってて、そしたらなんか、まあ、ショールームやんないのかって言われて、ショールームやらなかみたいになって、やばくない？初めてのこの感覚。はい、ということでおはようございます。もうだから限界まで寝たみたいな。まさか元気だよ、喉乾いた。大阪でもセミすごいのか。あ、家です、家です、祝家です。見て眉毛よね、一昨日めっちゃ整えたの。そしたらね、だいぶ細くなっちゃった。おまるになってる。ほんとな、寝ぼけてるわ。仕事行ってらっしゃい。みんな楽しかった？なんかね、みんながね、みんながねじゃない、なんかもういっぱいの人と語りたいの で今ちょっとね、頭がねめちゃめちゃ寝てるので、そうです、アフター組以外はもう速攻帰りました。マジで帰りのさ、帰りの新幹線は寝かけたの。でも携帯落としてかなんかで起きたんですよ。でもなんか地下鉄で私寝なかったの、バカ偉くね。最近ハマっていることがあるので今日のブログで書きたいと思います。お昼の髪型は遠い席でも見つけやすくてよかったです。あ、ありがとうございます。今日月曜日ですよね。そう、今日月曜日です。でもね、なんかさっき夏休みなので関係ないです。おはまる、バイちゃん、お仕事かな、行ってらっしゃい。なんか昨日は思ったよりもサイリウムが多くて嬉しかったんですけど、サイリウムも多かったんですけど、しっかりちゃんと独占 T シャツ着てくれてる人がいっぱいいて嬉しかったです。イエーイ。おはよう、昨日お疲れ、ライス、ライス、あ、お疲れライスってこと、ライス、今日ゆっくりしてね、行ってきます、行ってらっしゃい。そう、だからお土産を買えてないの。賛成可愛いに感動してしまいました。そう、なんかさ、賛成可愛い中坂と桃たんでダブルセンターさせていただいたんですけど、皆さん見てくれましたか？俺たちはひよってない。いや、マジで面白かったです。なんかサイリウムよりも独占 T シャツで見つけるみたいなこともあったくらいめっちゃ目立ってました、皆さん。だからさ、あの、やっぱもっと着た方がいいと思います。イエーイ、おはよう。でも個人的な見どころといたしましては、あの、凍える前にから無意識の色までよく見たら、後方のブレスレットライト型は見えたか分かんないけど、めっちゃ目立ってる人はいたなって思いました。だからなんかすごい方が最前にいて、なんかみよまるさんのファンの方だったんですけど、あの、右手に緑2本、左手に緑2本、サイリウムも右手に2本みたいなの持ってる感じいたんですよ。すごくねって思いました。そう、それでなんか、あの、凍える前にから無意識の色までよく見たら
気づくかもしれないんですけど、あの木ごとでこう区切られてたんですね。で、あの凍える前に猫の尻尾がピンと立ってるように、パーティングショット、この3曲は4期生さん、遺跡組さん、ちかさん名前で言うとかね、ピオスさん、ランさん、ちかさん、あゆかさん、あやいさんが前に行くような対比になってて、金の愛銀の愛は8期生さんが前に行くセットリになってて、でスタンドバイユーとこゆちフラグは9期が前に行くようになってて、無意識は8期生さんになってるっていうやつなんですよ。気づきましたか？これアイラブ可愛かった。もうねずっと言いたかった、かっこ悪いアイラブユー。パーティングショットはなんと今回のゼップツアーのために新しく振り出をつけていただいたということになっていてですね、皆さんパーティングショットかっこよかったですか？これねもうめっちゃ難しかったんだよおはよう、おはよう、カモン、ずっとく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 ってバイバイバイ、よかったよ、ありがとう、バイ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 、そう、スタンドマイクじゃなかったのでまだ見れてませんがね、食べたい歓迎、ごめんねごめんね、おはよう。ちかさんの家族のくだりが一番面白かった。まさか芋な私たちバイバイバイだとこれもうねずっとなんかその垢抜け選抜みたいなの言われてからずっと言ってました、マリンさんとナヤット3人で、芋な私バイバイバイそうブレーボー似合ってた、あのね帽子がねめちゃちっちゃかったの、こっちゃんさんの衣装なんですけど、多分めっちゃちっちゃくてあの私の頭に入らなかったのね、だからあの横につけてました、最終手段。ねえマリンさんからチョコもらったりしてたの、一緒にレッスンしてたの？いやあのその時は一緒にレッスンはしてなかったんですけど、でも定期的に3人で合わせたりはしてました。いえいえ、上手が多くて近くで、そう上手多かったかもしれない、なかなか下手に行く機会なかったかも。最終手段結果良かった、すごく可愛かった、ありがとう、優しい優しい、そうね、頭蓋骨が大きいので、まあ、そんだけね脳みそに容量あるってことで、昨日は仕事終わってサイン会の YouTube 見てました、あーあれーあれー、昨日は結局推しばかり見てました、まあいいこといいこと、そうマンゴーとか足元でした。分かんないどっちだろう、まあまあまあ、何が一番偉いかって、中坂は昨日家に着いたのが11時とかだったんですよ、そっからアメブロをかきましてお風呂にちゃんと入って化粧も落として寝たことが一番偉いこれはもう称えるべきですね。下手は前にいることが多い気がした、何が下手にいたっけな、詩人はこっちで彼女になりますか、こっちで、めっちゃネタバレ、めっちゃネタバレ、めっちゃネタバレしてますユニットはみーちゃんのさゆりも見ました、そういう方めっちゃ多くて嬉しかったです。あのももたんのファンの方で、あのいつもあの〇〇の T シャツを着てる方が結構前の方にいたのね、そしたら中坂のさゆりも振ってくれてたんだよ、ユニットめっちゃ優しくね
あ、スタバは確かに下手でしたね。あの衣装が夜恋脱げなくて、あのめっちゃ飛び込んでくるっていう。横入れて一列に並んだ時は必ず髪手、そうだったっけ。あ、あのあれは挨拶とかはそうだったかもしれない。めっちゃ顔が光ってる。カーテンを閉めよう。はい、アンコール明けの MC 中坂さん真正面にいて上がった。イエイエーイ。インターボコミーちゃんの二人ありがとう。大阪のフラペチーノすらも飲めなかった中坂たちにね、ぜひ同情してください。同情って言うんですかね、わかんないけど。マンゴーはあのお昼公演にあのしっかり間違えたや、あのピアスさんに大爆笑されたよ。久しぶりにランランさんと、はい、実にですね12周年ぶりでした。なんかみんながひよってないですみたいなツイートを見て本当にすごいなって思いました。ぜひね、誰か教えてください。嘘です。あ、嘘じゃないです。マジ大爆笑したね。でもさ、このさ感動をさ誰に伝えればいいのか分かんなくて、ずっとメンバーに言ったところでさ何があってなると思うんです。このなんでショールームの下りをさ知らなかったら。でさ、だからさ、こう誰かにこの感動を伝えたかったのに、誰にも伝えられなくて悔しかったから、あのピオスさんに見てくださいって言って、めっちゃ面白くないですかって言ったら、こう見て中坂の T シャツをあのピオスさんはダサいと言われたんですけど大爆笑してました。昨日の新幹線隣はピオスさんでした。ほんと来て、昨日のピオスさんのツイートを見ていただけると分かるんですけど、あの横にいます。スタッフさんが位置決めてるんですよ。私が決めたんじゃないの。クーラーつけてるよ。窓閉めてますよ。全然外で10人くらい独占 T シャツ着たひよってない集団が楽しそうにわちゃわちゃしていたよ。みんなトーク会来てきてね。はい、夏休みから日中でも配信できます。今日からなんか隣の人がみえちゃんの生写真くれました。優しい。みはるにマウントを取れというスタッフさんの配慮まさかの配慮だったっていうね。ピアスさんから中ちゃんとのツーショットモバメ行きましたよ。イエーイ、やったねイエイエイ。もうデジタル撮影会、あ、チェキちゃん、なんかよくわかんないけど楽しみです。よくわかんないとか言っちゃった。やっぱ眉毛だいぶ細くね、ちょっとびっくりしてるんだけど。ラブマリンズの皆さんに中ちゃんのクリアカード4枚ぐらいもらったよ。素晴らしい。特会は生誕 T シャツチェンジでお忙しです。DD は大変ですね。でもなんか昨日ツイート
とか見ててハッシュタグとか自分のエゴサをしてた、私のファンの方はもちろん、あの多分私のファンの方ではないだろうなっていう方が、なかちゃんすごい良かったよっていっぱいつぶやいてくれてて、私はすごい嬉しかったです。なんかぶっちゃけもう昼公演でだいぶもう体が疲れてしまって、もう本当に結構やばいかもしれない、夜できないかもしれないと思ったんですけど、あの詩人のズッズッズッチャズッチャデケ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 みたいなとこをやった瞬間にまた新しくスイッチが入りまして、夜公演もなんとか乗り切ることができたんですけど、でも本当に楽しかったよね。もうあっという間だったよ一日が。私6時に起きたのになんかさ3時間くらいで一日終わった気分。母さんメールで送ります、ありがとうございます、待ってます。でも長文すぎるとワンチャン検閲されないかもしれないので、何回かに分けた方がいいと思います。ゆこえ楽しかったよ、ありがとう。配信終わったら、ん待って、舐めてるさすがに、それはなぜか来ていた。ゆきさん推しからクリアカード2枚もらえます、うえーい。そういえばみゆちゃんの生写真は当たりました、推しはてんてんぴんぴん。皆さんあげるものがあるって言ってくれました、すごいですね皆さん、中坂をファンとして認知されてるということで、イエーイ。感想は部に届けるね、はーい。楽しんでるか、マジ楽しかったんだよね。なんかまあ一番緊張したのは賛成かわいいの煽りと、あの夏曲メドレーの衣装に早着替えする場面があったの、そこが一番ね、あの焦りました。なんでかっていうと中坂着替え場が一番奥だったんですけど、一番最後に履ける人だったからめっちゃ混んでるのね着替え場がでも中に入れなくてみんなが着替えてるから早着替えして、まあ、超焦ってました。前の特会の T シャツチェンジが面倒だったんで、豚 T のままあやめるさんの例に行ったけどねいやでもせっかくだからね、あやめるさんもうすぐあの生誕 T シャツがねあると思うので着てください。昨日初めてのおたさんにも会えて大満足な一日だったよ、みんなも楽しそうだったと思いました、ニコニコして見てくれてた。だったけどね、一回しか食べに行けめっちゃ使えなかったから、超有名なチーズケーキは食べれてないの、生誕 T シャツだけで3枚やるわ、大変だ。いいな、羨ましい、やばいやばい、みんな助けて、腕がさあと首が筋肉痛なんだけど。面白い恋人もらいました、だからお土産買えなかったからちょっとみんなに持ってって同期とかと食べたいと思います。多分お家にあっても食べないのわなかさんの、私はソースを食べたんですけど、ゆずポン酢みたいなのもあってめっちゃ美味しそうでした。ゆずポン酢が一番食べたかったけどやっぱソースしようってソースにしちゃった。おはよう、みんなおはよう。ここだけの話、2曲目が始まる時まで赤ちゃんが見つけられなかった、大人っぽくなったから、いやありがとうございます。北海道組、そう北海道組はいくらもらってるの
まあ、でもこちらもたこ焼きと551食べたし、名古屋の差し入れは手羽先とかがいいですね。あ、やめちゃんさんがいいな願望です。昨日初めてピンクのモンスター飲んだけど、え、そう、美味しいでしょ。なんだろう、かっこいい曲が結構やっぱチームS多かったので、まあそう、元気な一面もかっこいい一面もいろんな一面をやっぱ見せることができたから、すごい良かったなって思ってるんですけど、ただ眺めるしかないみたいなところが歌われだったんですけど、楽しかった。あと感想でめっちゃ移動しなきゃいけなくて、3から向こうの 3.5 まで行かなきゃいけなくて、反対のその移動をずっとリハーサルでもぶつかってたんですけど、本番はできました。イエイエーイ。香梅じゃなくて香味ソースです。香味ソース期間ですか。そう、バイバイバイは池田と同じ衣装でした。バイバイバイ。まあ、床にさ、そのまま座りながら配信してるの、めちゃフローリングにめちゃめちゃね、お尻がね痛いです。なかちゃんの言ってたおーで、多分おーってなりました。でも結構おーってなるさ、瀬取りだったと思うんですけど、どうでしたか。おはよう中坂、ライブお疲れ様、ありがとう。赤抜け選抜ナイアンを筆頭にで笑った。赤抜けました。でも中坂はまだまだ改善の余地ありなので頑張ります。香味ソースは多分東海ローカル。そうなの。みんな調べてみて、美味しいから。めっちゃ濃いです。超濃い口っていうの、めっちゃね濃いです。なんか大阪はすごい薄味らしいんですけど、名古屋めっちゃ濃いです。そうでしたね。ね、昼のユニット意外してきた。ぶっちゃけここだけの話、バイバイバイもかっこ悪い I love you も聞いたことなかったの。バイバイバイはないこともないんですけど、本当にしっかり聞いたのは今回が初めてで、だからさ、その曲を覚えるっていうところから始まったんですけど、そのためにいろんなの見てて、今回なんかさ、結構違うタイプの2曲じゃないですか。だから楽しかったです。あれは英語よりラップが上手だ。自慢にならない程度の声優で遠慮がちに進める数十秒、何よりこのムードを変えよう、スタンスフロー、チェケダチョーダオルンダーノ、今はご法度。昨日は佐藤かほさんのイベントにてカホリウム注入されてきました。イエーイ。猫を聞けて嬉しかった。イエーイ猫。二人がけのそう。めっちゃのラップ期待してました。メショルームでいつでも言えるんで。でも逆にブルドックソースとかあんま知らないんですよね。ここしか分かんない。自慢にならない程度の声量で遠慮口に進める数十秒、何よりこのムードを変えよう、スタンスで合わせてダツツフローみたいな、チェケダチョーダのオーナーなの、今はご法度。長瀬さんはラッパーじゃないです。そう、ブルブルブルドッグとか言ってるくせにブルドッグソースはちょっと使ったことがないという。制服レジスタンス中ちゃんの曲って思ってた。ちょっと足が短くて選ばれなかった。
皆さん、たこ焼き部屋の中坂は可愛かったですか？みーちゃんのあざとかわいい選抜を楽しみにしてたのに。あざとかわいいよ。あざとかわいい。中坂さん界隈にいる知り合いに勧誘されてます。カモンカモン。カモンカモン、プチュヘンザ。あ、イェイ。チーム S ってめっちゃ、チーム S の曲ってめっちゃ好きな曲。あ、ありがとうございます。たこ焼き部屋可愛くて独占しました。してないです。串刺しポーズはしましたよ、ちゃんと。セミは何匹も飼ってないです。1匹すら飼ってない。ラップね、上手になった、かっこいいなと。でもキミちゃんバカうまかった。アオミさんとリハでずっとふざけてたから、アオミさんに真面目にやれって言われてて、すごいノリノリやなって思ったらめっちゃうまくて本番びっくりした。1曲目当たったのに T シャツ当たりませんでした。みーちゃん、そうそう、セミさんに名前つけません？つけても1週間しかさ、有効期限ないんですよね。有効期限とか言っちゃったけどさ。中ちゃんのアリもっと聞きたかった。アリむずくねって思いました。夜の髪型はドストライクすぎてお視力爆上げです。イエーイ。キミちゃんが一番ハマってた。何気にめっちゃノリノリでした。仲間のポジション近いの多かった気がする。そうですね、君のことが好きだからとかも二人神明でしたね。みんな一曲目当たってるんだ、すごい。そこでラジオ公開放送で習ったビットボックス先生、あ、ボッボーみたいな、ツッツッみたいな。覚えてるからできない。今度マキコさんの真似を配信でも解説してください、お願い。了解です。ゆるこやなんでキャッチフレーズ省略したの？まあそんなに別に押してるっていうわけではないんですけど、押しすぎ、あのお昼公演の自己紹介がめちゃめちゃ長くて、多分あのままやってたら9時までしかできてなかった。まあ昨日が何時に終わったか分かんないんですけど、あの9時までしかモモタン出れないから、その押すとみんなで最後まで迎えられないっていう可能性があったので、みんなでね、はい、巻き巻きの巻き巻きでした。公園の MC でマキコさんの真似を言う、それはちょっと無理かもしれない。20時ギリギリで終わったよ。ならよきよき。まあアフタートーク配信もその後ありましたから、負け負けのマキコさんではないですけど、あと大阪ラバーっていうね、声がガラガラになっちゃった曲をね、MC 内で披露させていただいたんですけど、結構なんか懐かしいっていう気持ちになられた皆さんが多かったみたい。よきよきでした。帰りにユニバ一組、あ、ユニバとか言っちゃった。一組と電車が一緒で罰ゲームっぽく、どういうこと、なんか悲しいみたいな。僕たちもある意味アフタートークしてました。いや、いいじゃんいいじゃん。新大阪で晩ご飯買う時間はなかったんですけど、あれはケータリングでいただいたお弁当です。実写ゲームないかぴょん、すごかった、すごかったですね。
地元民は湧くね、湧きましたか。いい、大阪の土産買えなかったんだよね。ピンピン。そう、大阪ラバーは大阪麺がもうめっちゃノリノリで立ってたので、でもめっちゃ楽しかったです。もうリハからめっちゃスズランさん面白くて最高でした。ニコニャンさんのヤギターにドリカム中村さんが話したね。見ました。 SK 公式さんがリツイートしてるのを見てすごーってなりました。新喜劇少しだけ期待してました。まあ確かにあっても面白かったですね。なかちゃんおはようございます。おはよう。あ、時間がない、ギフト読みます。シャンシャンさん、赤、青、青、緑、赤、赤、緑、青、青、青、赤、赤、緑、青、青、青、緑、赤、青、青、青、緑、赤、青、青、青、緑、赤、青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 、緑、赤、青、青、青の風船ありがとうございます。イエーイ。ブルドッグさん、ハート。ピヨピヨさん、だるま。シャーさん、赤、黄、紫、緑、水色のだるま。クロミちゃんさん、お疲れ、お疲れ、お疲れ。シャンシャンさん、金メダルとハイビスカス。ブルドッグさん、赤、青、緑の風船。シャーシャーさん、ハイビスカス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 。クロミちゃんさん、かわいい、かわいい、かわいい。ハムスターさん、小判。クロミちゃんさん、緑の風船、風船、風船。スイカさん、赤、青の風船、ありがとうございます。昼は時々キミちゃんと見間違えた。そう、キミちゃんがサイドポニーをしてたので中坂はあれにしたの。本当はサイドポニーかポニーにしたかったんだけど、ポニーはナヤンがいて、サイドポニーはキミちゃんがやってたので、じゃあこれはサイドハーフアップやろうってなりました。ウェーイ。まあ、皆さんの感想をメールの返信とか、うん、ツイッターの文に届けとか、あとはインスタの DM とか待ってます。あ、オムライスさん、頑張って、頑張った、頑張った、ありがとうございます。イエーイ。今日の中身の73位はデケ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 、白い鳥の鳥かな、アバターのさんです。ありがとうございます。イエーイ。あ、画面がバグっちゃった。サイドポニー、スキピ、スキピー、今日は一日休める？はい、休みます。あのメールはちょくちょく送っていくので待っててください。九州の博多座、おー、いいじゃん、いいじゃん、楽しんできてください。では20位から読みます。いきます、せーの。グレタマさん、パッカンブーブーさん、ブーターさん、ふえちゃんのサイリウムフリフリさん、パンダさん、ワンちゃんさん、ガーローさん、ありがとうございます。イエーイ。元押しに見えてハートになった。そう、チリさんヘアでした。一曲目、あやかぴょんさんが中ちゃんと思って見てたなんて言えない。でもなんか改めて昨日似てるなって感じたのは、なんかあやかさんの初期のさんのうちわを持ってる方がいたんですけど、めっちゃ中坂に見えた、そのうちわの人があやかさんだったんですけどね。13位、ふんふんふんさん、ありがとうございます。チャララーン。12位、ふんふんさん、ありがとうございます。元気娘。11位、ふんふんさん、ありがとうございます。カキーン。10位、ふんふんふんさん、ありがとうございます。スイカ、パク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 。9位、ふんふんさん、ありがとうございます。ハムスター、カリカリカリ。8位、ふんふんさん、ありがとうございます。アヤメロディ。7位、ふんふんさん、ありがとうございます。ブルブルブルドッグ。6位、ふんふんさん、ありがとうございます。ピッピーフユッピー。5位、ふんさん、ありがとうございます。ヒーン。4位、ふんふんさん、ありがとうございます。シャー。3位、ふんさん、ありがとうございます。ワンワンワン。2位、ふんふんさん、ありがとうございます。シャーシャーン。そして今日の1位はドゥグドゥグドゥドゥグドゥグドゥドゥグドゥグドゥドゥドゥンデン。
さんです。イエーイ、せーの、どうかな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 、くるみちゃん中坂なんだけど、イエーイ、ありがとうございます。ということで、皆さん配信見てくれてありがとうございました。テロップ出たよね。あ、クロミちゃんさん金メダルありがとうございます。ということで、2686人の皆さん配信を見てくださってありがとうございました。朝から元気な配信ありがとう。いや、こちらこそ見てくれてありがとうございます。コメントしてくださった方、星やギフトを投げてくださった方もありがとうございました。前髪流しスキピありがとう、出た、ありがとうありがとうしか言ってない。メール100通達成したらお祝いでプレゼントください。でもあと64通なんですよね。ちょっとコツコツ頑張りたいと思います。もしよかったらメール、ブログのチェック、大富豪とショールームのフォロー、ツイッターとインスタグラムのフォロー、メブロのチェックよろしくお願いします。それではまた明日の配信、いや今日は多分お昼の配信はほぼないかもしれないんですけど、まあ、もしかしたら気分でするかもしれないし、でもほぼないと思うので、まあ、夜の配信は絶対あるんで、夜の配信でお会いしましょう。では終わります。じゃんけんぽん、バイバーイ。いや、二度寝するっしょ、夏休みだからね、何しても無敵なんです。バイバーイ。今日の合言葉はお疲れー、バイバーイ。一応遅かったか、ありがとうございます。オムライチューバイバーイ、お疲れー、お疲れー。すごい揺れております、壁が。壁ではないんですけど。